このエニアグラムの動画を上げ続けて、はい、現在285本、うん、エニアグラム関連で、うん、ありがとうございます、はい、やっぱりいろいろコメントをいただけるようになってですね、うんはい、で最近タイプ4の方からこんなコメントをいただいたんですね。タイプ4は、うん、気分の浮き沈みが表に出てしまい、うん、それがとても重荷になってしまいますと、うんうん、タイプ4と親密な関係を作るのは簡単で、うん、揺るぎがなく、うん、あるがままの自分でいて、うん、タイプ4の人に合わせないようにすることですと、うんうん、このタイプ4の気持ちや考えについて分からなくても、うん、十分に時間を取って向き合ってくれたことが、うん、タイプ4にとっての誠実さや愛情の証明になるかと思いますと、うん、タイプ4は他のタイプよりも内面の深い部分と関わりつつ生きてますから、うん、そのコミュニケーションが、通常レベルと異なることに無理に相手が合わせようとして苦痛を感じていることをよく見ていますと、うん、でタイプ4が傷つくのは、うん、その自分が相手を傷つけてしまっている、うん、要はこの人は無理に私に合わせて苦しそうだっていうのを見て、うん、こっちも苦しくなる、うん、から、うん、ちゃんと合わせないように、うん、してくれてる人がいい、うんうん、なのでそのしかしまあ人があるがままにリラックスしているっていうことは、うん、本来幸福だから、うん、タイプ4と付き合うには、うん、相手がどうであっても自分のまま、うん、寄り添ってあげることがいい、うんうん、で凡庸あなたがタイプ4の人が、うん、凡庸でも、うん、あるがままで、うん、魅力的なんだよっていうのを、うんうん、超然とした態度で認めてあげてほしいみたいなのをコメントをいただいてですね、うんうんうん、感想さんありがとうございます。ありがとうございます。あだから僕は、うん、多分これまで歴史、うん、二等辺の歴史の中で、はいはい、多分2人ぐらい、うん、タイプ4っぽい子、うん、好きになったことがあるんですけど、うんうん、2つともダメになってるんですね、うん、この説明聞いて、はい、タイプ9じゃんって思いましたけどね僕会うのはね会うのはっていうかこのタイプがタイプ9っぽいじゃないですか。超然としててみたいなリラックスしてて相手のことをそのまま受け取れてっていう。あ、っていうだから、うん、タイプ4に合うのはっていうことですね。タイプ4に合うのは、はい、うん、僕も思いました、うん、体調じゃんってこれ Q の説明じゃないのって、はい、僕どうしてもその相手のニーズに合わせていこうとするので、うん、あれ外してるとかが多分読まれてるんでしょうね。あ、はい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 、だから外してるとかも気にしないじゃないですか Q の人。あるがままです、はい、もう静かだったらもう静かなままですよ。僕はどうしてもね、あ、なんか喋らなきゃ、ワイワイしてたらワイワイしてるみたいな、はい、盛り上げなきゃが出てくるんです、うん、まあ多分それはマニュアル本、はいはい、我々の頃って恋愛マニュアル本って多かったんですけど、うんうんうん、要は、まあ、あと時代でしょうね。時代とは男がリードすべきみたいな、それは僕もありましたよ、はいはい、ありましたね、そうやって言われるじゃないですか、はい、言われるけどそれができずにそうやってしてるって話じゃないですか多分それがよくいいんでしょうね、うん、僕はどうしてもなんかその、まあ、まあ個人的資質もあるんでしょうけど、うん、やっぱりこの合わせようとしてしまい、うんうん、ダメですね。あ、そうそうと、うん、そうそう松木も、うん、桃子さん、うん、こんにちは、はい、初めてここで名前を拝見しました、はい、初めまして。こんなちっちゃいスナックをやってます、はい、ちいままでございます、はい、でママ、ま